また売り切り終了ですね、ガソリン燃料の、ね、入荷待ちです、ルーティン動画です、5月の18日水曜日時刻の方は16時45分過ぎです、今日は1日、天気は悪くなかったですね、雨季の中の晴れ間の、タラートバンビエンタラートレンです。本編動画、ニュースをねまたご紹介しようかなと思ってたんですけども、めぼしいニュースもなくですね、ラオス平穏無事な感じなんですけれども、そんなわけでですね、昨日たまたまね飲んでたら、孫娘属性の桜がですね踊り狂ったんで、そこをちょっとね、カメラ回して、踊る6歳児かな、あれは7歳児かな、6、7歳だったと思いますね、の、動画をね、ちらっと挟みながらね、1本作って、投稿しました、ご覧ください。な感じでですね、昨日ね、ビザ延長手続きね、依頼して、今日ね、その辺の詳細なんかをね、お話ししようかと思ったんですけども、ビザ絡みの話はね、過去動画でも何回もしてるんで、今更ね、この話してもしゃあねえかなと思って、別の、動画を投稿しました。冷蔵庫か、これ。なんかね、すごい美味しい匂いがしたな。なんだろう、どっから来たんだろう。入るとね、やっぱラオスは自然の力がねすごいですね。植物がねもう十二分に水分をね吸収して、で、寒気にね草木にね降り積もってた砂ぼくり、あれもね雨で全部流されてね、緑がねはっきりしてくるんでね、この季節のラオス、東南アジアね全般的にこの季節ね、いい季節だと思うんですけれども、自然の力が強いねラオスはね特に、寒気はね魅力的です。ちょっとね移動のね予定が立たねえとかっていうね、そういったデメリットもあるんですけどね、一般的に東南アジアね、旅行者シーズン、ハイシーズンというのは寒気だって言われてるんですけどね、雨季はね、おすすめですけどね、僕は。マーケットもすっかりも定着しちゃいましたね。ワッフル屋さんとかも出てきたね。っていうかお店とかも増えたもんね。何にしろ、こうやって日銭を稼いでね生活してるラオス人はねたくましいなと思います。
昨日、ね、チャンタラでね、一族が、集まって、まあ、晩飯食ってる時にですね、まあ、いろんな話したんですけども、うん、一人ね、英語話者がいるんですね。で、英語話者がいるっていうか、英語ね喋りたい、のがいるんですけども、あれ僕同世代なのかな、うん、オーストラリアにね留学したことがあるって言ってましたね、うん、で、まあ、結構ね軍とのね、パイプも太いみたいでね、あ、前にねお話ししたね、将軍、普通のね高校やん、じいちゃんどうなのよなんてね言いながらね一緒に飲んでた軍人さんがいたんですけど、あ、蓋を開けてみたらね将軍だったっていうね、ちょっと僕はねのけぞったことがあったんですけども、その時もね、その彼を訪ねてね、その軍人のね、集団がね、ちゃんとに遊びに来たっていう、まあそれぐらいねなかなか軍にはね深くコミットしてる、まあ、人間のようですね。まあその彼ともねいろいろ話して面白かったですね。リリジョン、なんか英語で話してて、リリジョンの話をしたら、リリジョンってなんだって言うんです。え、リリジョンってお前こう宗教じゃんかと思いながら、この単語も知らねえのかと思って、あれなんだっけね、ラオ語で宗教ってなんだっけとかって言いながら、まあクリスチャンとかね、モスリムとかね、ブッディズムとかあるじゃんかよっていう話ですから、これねって言ってね、ラオ語、僕もね今ど忘れしてますね、昨日と一緒です、うん、ササナですね、ササナっていうのが、ラオ語の宗教っていう意味なんですけども、だから、仏教徒のことはササナ、ブっていうのがブディストのブですね、うん、で、あとササナクリスタ、クリスタンですね、ササナモスリムとか言いますね、うん、あ、モスリーか、ササナモスリースターのイスラム教徒のことですね、うん、そんな感じで、うん、まあまあ楽しくね、飲むことができました、うん、まあ今日はねどうなんすかね、昨日あんだけ集まってね飲んでたんだけど、まあ、今日はね静かに飲めるんじゃないかと思って期待してます、うん、ね、ロッティ屋さんもねこんな感じでちょっと暇な感じですね、さあ、ツイッター今日は何本のもう。